一番仲いい人って誰なの？女優さんで、さくらももこさんっていう人が一番。そんだけ SNS で有名やったらさ、DM とかで別の界隈の女の子と、その仲良くなるのないですか？あー、最近になって結構増えてきたかも。まあ、でも難しいよね、その、俺もそうなんやけど、自分からあんまり行かへんタイプやから俺。あんまり交友関係広まっていかへんけど、うん、もうすごい狭い、うん。俺だから、友達が全然おらへんって、うんうん、友達がおらへんやつが、俺の他にも二人おったわけ。あんまりおらへんやつが。同じようなやつ。全然自分から話しかけません。うん、友達いません。基本的に引きこもりですってやつがおって、うんうん、その3人で集めた時に話しちゃって、俺ら多分仲良くなれると、仲良くなれるけど、多分このまま行ったら俺ら誰も誘わへんから結局仲良くなれへんのじゃない、じゃあこれ会を作ろうみたいな、もう定例会を作ろうって俺らは多分お互い誘い合う人じゃないと、はいはい、だから一番下の名前、本名の一番下の名前が全員が太いっていう、もうケイタやから、はいはいはい、太いって入ってるから、うん、太しの会っていうグループ会を作って、はいはいはい、もうこれはもう月に一度ぐらいはもうこの日、うん、絶対に集まろうみたいな、うん、ああ、ちょっと決めてね、そう、そしたら誰から誘うとかもなく勝手に集まるやん、はい、そういうのを作ろうって言って作って、うん、それがもう今1年以上続いとるから、おお、それが唯一続いとる会やな、リアルに仕事関係なし、撮影なしの会。